心診療所チャンネル。今回は系統的脱監査法について見ていきたいと思います。よろしくお願いします。よくパニック障害や不安障害といった不安の治療において、よくまあ脱監査法、系統的脱監査法をやっていきましょうということを話します。まあ、少しずつ不安に慣らしていきましょうという話をしていきます。まあ、これがあのいわゆる脱監査法でありまして、不安を徐々にでも克服していくためには非常にあの大事な話になってきます。応用範囲も広い話になってきます。で、まあ、この話はいろんな場面に出てくるんですけれども、今回一通りまとめてお話をしていきたいというふうに思います。まず系統的脱監査法とは何かということですけれども、この系統的脱監査法、意味を考えると系統的というのは系統だって徐々にやっていきましょうという話。脱監査法というのは脱監査、まあ慣らしていくということですね。まとめると徐々に慣らしていきましょうという、まさにそういうものになってきます。定義としては1950年代に精神科医のウォルビという方が開発した行動療法の一つになります。不安というものに対して徐々に慣らしていきましょうと。具体的に言うと、リラックスを図りながらも段階的に、初めは弱めのものから徐々に強く慣らしていきましょうという方法になってきます。この不安なんですけれども、ともすると回避といって不安な場面を避けてしまうという方法を取ること、実際日常生活だとあるかと思います。電車が強い不安だったら電車を避けるとか、そういうことですね。これは短期的には不安が直面しなくていいんですけれども、ただその場面が来るとやっぱり強い不安になってしまうと、克服はできないということになりますので、長い目で見るとそういう克服できるものに対してはむしろ回避せずに徐々にでも慣らして克服していく方がいいですね、というのがこの方法になってきます。似た言葉としてはよく暴露療法、暴露法という言葉がきます。ほぼ同じ意味です。あと、まあ、英語で言うとエクスポージャー法という言い方をすることはありますけども、まあ、これももうほぼ同じ意味です。で、これからその脱監査法、系統的脱監査法のやり方、ポイントと注意点を見ていきますけれども、まあ、似てるものとして2つ挙げておきます。参考にしながら聞いていただけたらと思います。1つ目は体のトレーニング、よくウェイトトレーニングとかあったりしますけれども、まあ、徐々に負荷を増やしていきましょうというところ、非常に似たところがあります。あと、ロールプレインゲーム、よく、徐々に戦ってレベル上げていくロールプレインゲームってありますけど、あれも少し似たところがあったりします。その辺もちょっと参考にしながら聞いてみていただけたらというふうに思います。じゃあ、この系統的脱監査法のポイント、2つ見ていきますけれども、1つ目としては、程よい強さでというところになります。さっきのトレーニングの話をしますと、これ負荷が弱すぎると全然トレーニングにならないんですね。一方で強すぎるともうトレーニングにならなかったり、本当に怪我してしまったりします。これはロールプレイングゲームに例えると、弱すぎると経験値がたまんないと、ただ強すぎると勝てませんので、それでゲームは終わってしまうということがありますので、弱すぎず強すぎず適量をしっかりとっていくということがあります。これは系統的脱監査法でも同じように大事になってきます。具体的に言うと、不安を感じる。だけども、それが強すぎず、発作や混乱にまでは至ることはなくて、かつ、慣らしていくと一定時間すると慣れてくると。そういった中の程よい強さのもので慣らしていきましょうということが一つ目のポイントになってきます。二つ目としては、徐々に強めていくということになります。先ほどトレーニングでいくと、何回かやっていて慣れてきたらだんだん軽く感じるので、じゃあ負荷をどんどん、ちょっとずつ増やしていきましょうということになります。で、ロールプレイゲームでいくと、だんだんレベル上がってくると同じ相手が、同じ敵も弱くなりますので、だんだん強いところにやっていきましょうということになったりします。これは脱監査法でも同じことになりまして、一気に強い刺激に持っていくんじゃなくて、繰り返し慣らして慣れてくるとだんだん同じ不安な刺激が弱く感じられますので、そうしたらちょっとずつ刺激を増やしていきましょうと、そういうやり方をとっていきます。例えば電車のに慣らしていくという例が一番分かりやすいと思います。初めはもう1駅2分間ぐらいでやっていって、それをじゃあ次は2駅で、最後は4駅8駅とだんだん広げていくというやり方をとっていきます。で、電車の例でいくと、各駅停車から始めて、じゃあ快速にして最後急行に持っていきましょうと。
で、まあ、混んでる電車が苦手であれば、初めはすごい空いてる電車から始めて、まあ、ギリギリ座れるぐらいに持っていって、最後は満員電車に持っていくと、まあ、そういったやり方を取っていくかというふうに思います。続きまして、まあ、今度は系統的脱換算法の注意点というところを3つ見ていきたいと思います。1つ目としては、体調のいい時にやってくださいということです。例えば、まあ、トレーニングでも調子悪い時にやると怪我してしまいます。で、まあ、RPG でいきますと、そのヒットポイントが低い時にすると、普通勝てる相手に負けたりします。そういうふうに、まあ、不調な時にやってしまうと、予想外の発作や混乱になってしまうリスクが生まれます。なので、不調な時はもう無理はしないで、あんまりやらないでください。調子のいい時に練習をすると、脱換算を練習をするということをしていただけたらと思います。二つ目が、なるべくリラックスをしながら鳴らしていくということになります。例えば、まあ、トレーニングでいきなり重いものを持ちますと、これ怪我してしまいますから、準備体操をしたりします。まあ、そういうふうに、まあ、準備をしてやっていくのは大事。緊張したままだとやっぱり発作のリスクが上がってしまいますので、まあ、リラックスを図りながらやっていくと、あの発作のリスクも減りますし、まあ、うまくリラックスしながらやるとうまく慣れていく、スムーズに慣れていくということになってきます。3つ目としては、終わってからしっかり休養。まあ、トレーニング後は非常に疲れてるんで、しっかり休みましょうって話。まあ、ロールプレイングゲームでもね、戦ったらいろいろヒットポイント減ったりしてますんで、やでやでしっかり休みましょうみたいな話があるわけですけれども、これはまあ、脱換算もそうでして、やっぱり慣らすということ、周りからはあまり見えなくても、ご自身の中ではかなりエネルギーを使う方法です。終わった後は無意識でも非常に疲れ溜まってます。なので、そこだと無理してしまうと発作が起こってしまいますので、もうしっかり鳴らしたら、その後しっかり休んで、コンディションを整えて、また鳴らすと。鳴らすことと休養して、コンディションを整えることをセットでやってくださいということになります。この系統的脱換算法は、まあ、不安一般で使うことは可能ですけども、応用例として3つ見ていきたいと思います。まず1つ目はパニック症。一番これが有名です。あの強い不安が起こる場面、電車が苦手な方と電車などに関して、まあ、いきなり強い負担のところじゃなくて、まずは軽めから徐々に慣らしていって克服していく。その結果、パニック症があるとどうしても回避して行動範囲狭まってしまいますけど、それを徐々に戻していくということをしていきます。二つ目としては、社会不安障害、人間関係、対人関係での不安に関してもこれを使っていきます。強い不安がある場面、この場合は人と会ったりする、人前で話したりする場面になりますので、その中でまだこれなら何とかできるというところから慣らしていきまして、だんだん苦手な場面も慣らしていくということをやっていきます。三つ目が脅迫性障害です。まあ、確認をしてしまったり、脅迫観念、バカバカ出ると分かっていても、つい気になってしまうということがあって確認をしてしまうということに関して、これ確認というのは不安を和らげる方法になるので、あの確認はあえてしないで不安に慣らしていくということを取っていきます。この時の脱換算法は、あの暴露反応妨害法という言い方をします。今回系統的脱換算法ということについて見ていきました。この脱換算法ですけれども、不安に対して徐々に慣らすことで不安の改善を図るという方法になります。具体的には、まあ、程よい強さで徐々に慣らしていく。で、だんだん強めていくということ。で、注意点としては、体調のいい時になるべくリラックスを図りながらやって、終わったらしっかり休むということが大事になります。不安全般に有効ですけれども、特にパニック症、社会不安障害、脅迫性障害に対して使うことが多くあります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録していただけると、大変励みになります。